こんにちは、沼です。パワフルサッカーやっていきます。今回はイベント応援特攻選抜ガチャ30連いきたいと思います。新しいイベントのお知らせが来ましたねと。まずガチャいきましょう。で、3キャラニューキャラとして出現で、こいつらの出現率が通常の4倍と。で、初回、2回、4回、5回目が PR 以上確定と、3回目、6回目が SR 確定という形のガチャになってるみたいですね。で、新キャラが、キモイケ・ミチア、ディフェンス。で、こいつが、強心臓。テクニック枠のイークラくん。精密機械。スピード枠のタツキくんだよね。あ、サンだね。芝刈り機という感じになってるようです。で、他にもお知らせいっぱい来てるので、ガチャ終わった後にでも見ていきたいと思います。で、今回はひとまず30連して、もしこの子たちがすごい強いと、引いといた方がいいということであれば、追加で、まあ、少し30連、もしくはもうちょっと行くかもしれません。まあ、テーブル見たり、金徳見たり、金徳の成功率か。もしくは確定なのかどうかを見て判断していきたいかなという感じですと。いやー、ほんと出ろ、確定以外で。SR 出ろって感じですね。さあ、行きましょう。行きません。出ろ。お、おお、確定いきなり来た。はい、PSR でもいいぞ。シュピーン、一個か。まあ、そうだよね。お、確定枠じゃないぞ。新キャラ、新キャラ、新キャラ。よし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 。もういいんじゃない ?SR 出たから30連と言ったものの、PR。マッチアップのみか。スタイルついてますね。マッチアップのみか。何が何でもゴールを守り抜こうという気合のタックルでボールを奪うミッドフィールダー、ほう。見た目は昭和のスケバン、言葉遣いも乱暴だが、強い正義感とまっすぐな心で生徒会の役員をビシッと務める。ああ、確かに。気強そうっすもんね、見た目。気強い女の子、どうでしょう、皆さん。はい。お、おー、いいじゃん。もういいんじゃないこのガチャ。しかも PR、キモイケくん。エレガントなプレイを信条とし、華麗なボールのクリアにやたらこだわる、やたらこだわるディフェンダー。なるほど。自分をイケメン扱いする、キモメンという立ち位置だが、鋼のメンタルで悪口さえポジティブに受け取る精神的イケメン。精神的イケメンって。強心臓ラ、フェアプレイ、大一番。マジか。まあ、ビハインドを取れて強心臓だったと思うので、まあ、それは評価はできますけど、ちょっとコツ弱えな。やる気効果かなっていう感じですね。テーブルちょっと SR 見れないんで分かんないですけど、さあ何来る。アタカー、アタカルナって強いの。野球の立川みたいなやつだけど、長い手足を生かしてゴールを守るキーパー。中学ではバレー部で全国大会も経験し、ボールの行方を見極める能力が高い。何事にも熱血でポジティブで積極的だが、恋愛は多くて、写真、趣味は写真でプロ級。を知らなかった。え、アタカって強いの？僕使ったことないんで分かんないんですよね。敏捷ボナーディフェンス、初期評価高いテーブルか。あ、強いんじゃないかな、したら。闘争心とハイボールキャッチと。うん、キーパー作るときは、あ、僕使ったことあったか。はい、すいません、使ったことありました。覚えてなかっただけか。キーパー作るときは使えそうかな。あ、全員出たじゃん。PR? R? はい、イークラくん。イークラくん変えたら終わるかな、もう。友達がおらず、やばいな。独学でテクニックを磨き、足は遅いが巧みなボールタッチから正確なキックを繰り出す努力型のミッドフィールダー。人付き合いが苦手で口数は少ないが、 SNS やメッセージアプリでは饒舌。まあ、いますね、そういう人。お、
強いな。パスクロスカバーリングフリーキック、結構いい能力を持ってますね。こいつ当たりなの？全然わかんないな。めっちゃ強化低いけど。やる気効果、やる気効果、やる気効果。ほう。おー、てか全員 PR 出たじゃん。もういいんじゃない？もうやめようかな、今回。うん。という感じでしたね、と。あ、どうしよう。全員 PR 出た、10連で。しかも、SR 出ましたからね、あたかちゃん。もういる？これ。30連すると言ったものの。正直、次の高校とか用に、温存したいんですよね。温存したいですよね。っていうか、下道ガチャの方が引きたかったりするんですよね。どうしよっかな。下道ガチャにする？このイベキャラたち強いか分かんないからな。正直、下道ガチャの方が引きたかったりするんですよね。どうしよう。はい、どうしようという感じになってるので、お知らせを、お知らせを見たいと思います。で、ドッチャースタジアムですね。始まるみたいですと。で、この解説、簡単な解説ですね。概要を確認している最中にガチャ引くかどうか考えておきます。で、準備期間が3月16日から28日。2週間ぐらいのかな。で、23日から28日に試合。で、全力試合開催期間とは、なんだろう。嫌な予感がするけど。で、報酬の受け取りが28日以降からという感じですね。サッカーボールを2つ以上所持していると、それらを一気に消費して1試合できる。全力試合でのプレイが可能です。複数枚消費ですね。で、スコアも消費したサッカーボール分加算されるので、時間がないときや一気に勝負に出たい場合など、有効的に活用してみましょう。まあ、サッカーボールの割合になるみたいですね。で、今、強化の大成功確率アップも同時に来ているみたいです。で、ドッチャースタジアム開催記念ログインボーナス。ふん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 。が、なんか来てるみたいですね。鉄下駄。音楽プレイヤー。パワードリ。姉貴。ふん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 。で、チャレンジか。3人をセットと、B ランク以上、フォワード、ミッド、フィールダー、ディフェンダー、ゴールキーパー。で、あと全部って感じですね。で、サクセスでボーナス選手を育成して、イベント開始とともに、スタートダッシュを決めようと。うん。で、今回僕、別の案件が忙しくて、おそらく、累計報酬かなという感じです。皆さんはどんな感じでしょうか？今回の、ランキング報酬ですね。メンタルキャラでファンタジスタと。強いのかな？どうなんだろうな。ただ選手能力低いので、コツをそんなに持ってるような印象はないですね。で、選手能力自体も高くはないと思います。ただ、イベントボーナスが、おそらく SR プラゴで 45? にはなると思うので、まあ、割と経験点はくれそうな。そして、メンタルキャラって、有能だったりするんですよね、野球の方では。ちょっとサッカーの、これを見ただけでは、ファンタジスタ確定だったら割と強いよな、というのはあります。どなたか情報を持ってる方はさすがにいないよな。社員ですね、持ってたら。はい。という感じですね。うん。お知らせこんな感じかな。と思いますね。他。うん。そんなもんかな。あとは、パワースターの55個。ゲドウくんの金、おまけガチャか。が来てるみたいですね。
で、ガチャの方に戻りますと。で、まあ、いろいろ考え、まあ、そんなに考えてないです、正直。ごめんなさい。そんなに考えてないです。嘘つきましたわ。で、いる？これ。いるか？あ、いるのかな？という感じなので、とりあえずやめようかな。か、ゲドを引いてもいいけど。ゲドを10連だけします？なんかここまで引っ張ってガチャしないっていうのもあれなので。うん。これ、いる？これいるって感じですね。いや、これいるかな？すっごい迷うんだけど。このキャラたち強いの？もう十分 PR で戦えるような気がする。累計だったら。というわけで、僕はおまけ金ゲドガチャに行きたいと思います。さすがにね、ここまで引っ張って引かないはないと思うんで。そうだなぁ。出ろ、なんか。お、演出は入ったよ。割とゲドガチャは出たりするからな。はい、嘘でした。うん、金がいっぱい出ればいいよ。ものすごい落ち着けてきたな。はい、というわけで僕はゲドウくんガチャを10連して、まさかの銀銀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 銀金でした。マジか。ちょっともう一回引こうっていう気にはならないな、正直。からの単発いきます？単発大正義ありますからね。どうしよっかな。まあいっか、ゆっくりやるかという感じですね。で、まだ新キャラの性能がよくわからないので、後で、20連くらいなら追加しようかなという感じもあります。なので、まあ、他のいろんな攻略サイトだったり、あとはパーサカー仲間の方ですね、仲良くさせていただいている方が結構いますんで、その方たちに、まあ、新キャラどうですかねという感じでお伺いさせていただいて、まあ、そこでの反応が、まあ、反応次第ですね。で、ガチャを追いガチャするかもしれません。その時はご期待ください。いやー、アタカルーナって喜んでいいのかな？ぜひぜひ、お持ちの方は、いや、強そうだけどねって感じですけどね。敏捷ボナで、ディフェンスで、初強が高いんでね。ただ、ちょっとあんまり使ったことないので、強さをぜひ教えていただければっていう感じです。今回の動画は以上となります。ぜひ皆さんのLikeボタン、コメントお待ちしております。また Twitter のアカウント名とまとめサイトの直、あ、ごめんなさい。まとめサイトは野球の方でしたわ。Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますので、フォローいただけましたら嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。